歩きながらで。歩きながらで。手洗いのとこ。いや、出て、左から俺手洗う。私渡したんだよ。忘れ物ですか？ツイート。食事。いやいや、まだあそこ帰るよ。ちゃんと私やだよ。
大丈夫です。全然大丈夫です。ここだけでいいですよね。はい。まあでもね、記念にね、券も、なりますから。もう今言うてたとこですね。もう年いったらどこへも行けないね。まだまだ今からでしょう。はい。足も弱くなったからね。足も頭も。1時間ちょっとで神戸から茨城に来れると思いますんで、はい、いっぱい来てください。4時半に起きてね。ああ、そうですか。神戸空港まで2時間かかる。ああ、そうなんですね。近いんですけどね、ここまで。完璧にしたら2時間。兵庫は兵庫なんですか。兵庫です。宝塚ですか。はいはい。宝塚から神戸まで2時間かかるんだ。明日はバスないからね。はい。いやいっぱいかかっちゃいますね。これはあれやね。こんな早いの今度からツアー行ったらいかんね。前の日泊まっちゃった方がいい。安上がりじゃないですか。今なんか安いことよ。はい。安くなってる。はい。一応ここ下から見れるところです。右行くと。お父さんこっち。こっち。一回下からも覗いてもらった方が。上から見るのとまた違うんで。いや、ここから見えないか。もう一個先か。いい。ね、せっかくで恋愛のパワースポットらしいです。ここもそうですね、吊り橋。先行きます？
3本ですの3本。3本は清水なの。ここすごいですね。あ、そうですね。これが冬になると。はい。よく取れよく取れたかどうかちょっとわかんないです。端から取るとまた違うの。ああ、そうですね。行って取ってください。上からハートの、取った方がいい。いやーで、この間全然なかった。ああ、そうですか。何曜日でした？はい。この間は火曜日。多分今週の方が紅葉がいいからじゃないですか。まあ、いまいちな感じはしますけど。逆に時間が余っちゃったから。大丈夫ですか？大丈夫です。ここから来ると。